こんにちは、かげろうです。いつも動画をご覧になっていただきありがとうございます。今日はですね、10月の21日でございます。10月21日、どんな日かと言いますと、そうです、爆竹の今井久志さんのお誕生日の日でございましてですね、ほどタイミングよく私先日フリマサイトで購入したフェルナンデスの爆竹今井久志さんモデル BT120mm が今日届きましたんで、こちらを開封してですね、中身のスペックをこう見ながらこのアンプで音を出してみたいなと思いますので、段ボール開けますとこんな感じでね、梱包されてますんで、このもうすでにマイマイの形のソフトケース、このソフトケースだけでも結構今レアだと思います。この形のソフトケース、ちょっと遠目で見ないと分かんないですかね。でポケットには何だ、ストラップ、爆竹の文字は入ってないですね。爆竹のモデルですと、こう爆竹ってここに入ってるんですけど、これ入ってないですね。じゃ早速中を開けてみましょう。でん、じゃじゃじゃーん、やっぱりこれですね、この赤のマイマイといったら今井さんですね。今回の BT120mm なんですけども、これ実は爆竹の受注生産で作っていた 480mm というモデルがあって、そっちに近づけたという一品でございまして、前にオークションでちょっと出てたんですけどね、まあ前オーナーさんが買われて先日フリマサイトに出てましたんで、ちょっとそれを私が購入したという形なんですけれども、 480mm に限りなく近づけたという、モデファイ仕様ということですね。で最大の特徴がですね、でんネック裏見てください、カンカンカカンカです。 Five for Japanese Babies のこれがですね、ネックの裏に入ってるんですね。 120mm を 480mm に限りなく近づけるということが目的の一つ、一番特徴、ここの Five for Japanese Babies ですね。でピックアップが金文字の FGI テクノロジーのフェルナンデスのピックアップがついてるんですけど、こちらはですね、すでに EMG の SA が2機搭載されてます。ハードウェアもかなり洗浄された感じがあって綺麗ですね。とてもツヤもあります。これはかっこいいですね。こうつまみとかは劣化してるかなという、錆びつきもあるかなと思うので、本体自体はいつぐらいのもんですかね、最近のものではないと思います。最近のものはここにシリアルナンバーが入ってたりするんで、もう一個の特筆するべき特徴がですね、ストラップピンがですね、埋め込み式になってまして、ジムダンロップ製のストラップピンがここに埋め込み式で、なのでこう縦に見るとこう出っ張りがないように見えるんですね。それがものすごくこうシェイプ的にかっこいいという、さすが 120mm、伝説の今井久志さんモデルですよ。かっこいいですね。音を出してみましょう。クリーンでクリーントーン、歪みをかけてみます。
いですね。はい、というわけでちょっと試し弾きをしてみましたけれども、やっぱりかっこいいですね、この 120mm マイマイ、かっこいいですね。やっぱりこの個体の特徴としては、一番にこの5 for Japanese babies、 これファンにはたまらないこの文字入れと、上位機種についてる EMG のピックアップ、 EMGSA、 このストラップピンが埋め込み式になっているので、外観の見た目がとても美しく、あとですね、このカスタムした方のショップ名出していいのかちょっとわからないので、控えておきますけれども、通常ローズ指板なんですけれども、エボニー指板に見えるように黒塗りされてるんですね。これも特徴の一つですね。あの高級層に見えますよね。上位機種っぽい感じがとても感じ取れます。いつまででも弾いていたくなっちゃうね。この小型アンプでこのパワーですからね。これナットも交換したのかな。ナットも牛骨っぽいのに変えてありますね。このアンプでもこれですから、でかいマーシャルとかで弾いたら超気持ちいいんじゃないかなと思います。ということで、この BT120mm480mm モデファイですかね。 120mm 自体は結構流通量の多いモデルですけれども、ここまでモデファイされているものっていうのはなかなか、ないかなと思いますんで、こだわりの仕様になってますので、私が受け継いでですね、今後ずっと弾いていきたいなと思う一本でございます。弾いてみたの方もまたこれ登場しますのでね、見てやってください。それでは今日も動画を見ていただきありがとうございました。チャンネル登録よければよろしくお願いします。かげろうでした。